こんにちは。今回はこういう、帽子ですね。バケットハットっていう形になるそうです。バケツをひっくり返したような形という意味だそうです。はい、こちらの編み方を紹介したいと思います。こちらは夏のね糸の代名詞ですね。浜中さんのエコアンダリアを使って編んでいます。紫外線も80% 以上カットしてくれるそうです。今からの強い日差しに、とても重宝するのかなと思います。こちらの編み方を紹介していきます。はい、材料です。今回はこちらですね。浜中さんのエコアンダリア、こちらを使おうと思います。カラーナンバーの方が169番ですね。こちらの色を使って編んでいきます。かぎ針の方は、推奨されているのが5号から7号というふうになっていますので、今回は5号 3mm を使って編んでいきます。あといるものはマーカーですね。こういう形の、マーカー、こういうね引っ掛ける方が留めやすいんですけれど外れやすいっていう、難点がありますので、こういうねしっかり留められるマーカーも、いいと思います。でこれ100円ショップの分ですけれど一番小さいタイプのものを使おうかなと思います。少しでもね外れにくい方がいいと思いますのでこういう形にしていきます。最初の一目ですね、それが分かるようにちょっと色が違うものがあればいいかなと思います。で今回は立ち上がりをせずにぐるぐる、螺旋状に編んでいきます。このエコアンダリアの方はこういう形で一つずつね袋に入っていて、このまま袋から出さずにこの中からこうスーッと、取り出すようにするのがいいのかなと思うんですけれど、中から取るとどうしてもよれてきますので今回は外側から、取ろうかなと思います。外から取る方がこの糸がねよれなくていいのかなと思います。これが上になっていましたのでこのままの状態で、こちらの方に入れて引っ掛けて使いますね。こういう形で編んでいきたいと思います。そしたら編み方表の方で説明していきます。ここから編んでいきます。細編みを増し目をしながら13センチぐらいになるまで編んでいきます。そこからリフ編みを2段入れますね。2段で1模様、6枚の花びらのお花をここに、リフ編み2段で作ります。そしてつばの部分はこの玉編みまでが約5センチ、そして玉編みが1センチありますので、約6センチ編むことになります。だいたいこんな感じをイメージして編んでみてください。今回編むのは、引き抜き編み、立ち上がりをせずに螺旋状にぐるぐる編んでいく編み方になります。こんな感じで表を作ってみました。下から1段2段3段というふうになっています。目数になりますね。編み方向はこちらの方へ通常編む方向と同じ方向に書いています。最初は輪の中に細編みを10目編みます。細編み10目を編んだらこの最初の細編みに引き抜き編みをせずにここに、細編みを編んで2段目の1目目にします。この目に細編みをした目がこれになります。2段目は、各目に2目ずつ入れて増し目にしていきます。今1目入っていますのでもう1目編んで増し目にします。次の目に2目入れ、次の目にも2目というふうにぐるっと1周回ってきます。最後の目なんですけれど、ここの最後の目ですね。ここに入れる時に、増し目をまずしてさらにもう1回細編みを編んで最後の目は3目入れることになります。で目数の方を21目にします。7目ずつねこう増えていく形にしますので目数を調節するために1目増やして21目という形で進めていきます。でぐるっと回ってきて最後の細編みを編んだら3段目に行きます。3段目はこの2段目の最初の細編みに細編みを編んで3段目の1目目という形になります。3段目は2目編んで増し目、2目編んで増し目を繰り返してぐるっと回ってきてこの目に細編みを編みます。4段目は3目編んで増し目をします。3目編んで増し目、3目編んで増し目を繰り返してぐるっと回ってきてこの目に細編みを編みます。これが5段目の1目目になります。
5段目で、ちょっと編み地の様子を見て、うねっているようでしたら、はい、増し目なしで1周回ってきます。はい、最後はこの目に、はい、細編みを編んで6段目の1目めになります。はい、最初は輪の作り目をします。はい、こちらが糸玉につながっている方ですね。こちらの方が糸端です。糸始末分だけ残しておいて、人差し指に1回ぐるっと巻きます。はい、バツになったところを押さえて指から外します。輪っかの中に針を入れて、はい、糸を引き出してきます。はい、ここからスタートになります。そしたら1段目を編んでいきます。1段目はこの今できた輪っかの中に細編みを10目編んでいきます。立ち上がりは鎖1ですね。はい、細編みを10個編んでいきます。1、2、3、はい、この時に印ですね。はい、これが1目目になります。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、細編みを10目編みました。そしたらこの糸端の方を引っ張って穴を閉めます。はい、最初の細編みの頭ですね。ここに引き抜き編みをせずに、はい、この目に直接細編みを編みます。ここですね。はい、これが2段目の1目目になります。はい、でこの目に印をつけるのを忘れないようにします。はい、必ずここに印をつけておきます。はい、これが外れると、どこから編み始めたかっていうのがね分かりにくくなりますので、この印だけは気をつけておきます。はい、2段目に行きます。2段目は今編んだ細編み10目にそれぞれ2目ずつ入れて増し目にします。今この印が入ってるこの目ですね。ここに、はい、1目入っていますので、ここにさらに1目入れて、これが2目目になりますね。1、2というふうになります。はい、次の目に2目入れます。1、2と入れますね。はい、次も2目、1、2と入れます。1目に2目ずつ入れて増し目にしていきます。はい、ぐるっと編んできて最後ですね。最後ここの目に、はい、今までずっと2目編んでいたんですけれど、目数の方を21目にしたいので、ここのところを3回入れて、はい、目をね1目増やします。はい、これで21目になっています。1目に2目ずつ入れていって、最後のところは3目入れましたので、全部で21目あることを確認してください。はい、3段目に行きます。はい、この目にまず1目目を編みますね。はい、必ず、はい、この目に印をつけておきます。外れないように気をつけます。2目編んで増し目をしていきます。今1編みましたので、次の目は、はい、普通に細編みですね。そしてその次の目に、はい、2目入れて増し目にします。次の目と次の目は、はい、普通に編んで、その次の目ですね、ここで増し目にします。2目編んで、その次の目で増し目を繰り返します。はい、ぐるっと編んできて最後ですね。最後はここの目ですね。この目は増し目でおしまいになります。はい、2目入れますね。はい、3段目を編んで、目数の方は28目になっています。最初が10ですね。そして、はい、20ですけれど1増やしましたので21目になっています。そして7回増し目をしましたので、28目になっています。4段目に行きます。4段目は3目編んで増し目をしていきます。はい、まずこの目に1目目を入れます。これが1ですね。はい、1を編んだら必ず
印をつけておきます。はい、次の目と次の目は普通に編みます。そしてその次の目ですね、ここで増し目をします。1つの細編みに2目入れて増し目をします。はい、3目編んで増し目をしました。1、2、3編んで増し目ですね。はい、次から3目は普通に編みます。1、2、3編んで、その次の目、ここですね、ここで2目入れて増し目にします。はい、同じことを繰り返していきます。1、2、3編んで増し目をします。はい、ぐるっと一周回ります。はい、ぐるっと編んできて最後ですね。はい、ここは増し目になります。1、2、3普通に編んだ次の目、これが最後の目で増し目になります。はい、同じところに2目入れました。はい、1、2、3、4段編んできました。次5段目になるんですけれど、今ちょっと編み地を見るとちょっとうねった感じになっていると思います。はい、最初にたくさんね目数を入れていますのでこんな感じになります。はい、5段目で少し調整をしたいと思いますので、次の段は増し目をせずに1周編んでいきたいと思います。はい、目数の方は35目になっていますので、はい、35目あることを確認してください。はい、5段目に行きます。これが1目めですね。はい、必ず印を戻します。はい、5段目は何もせずに1周、はい、普通に編んでいきます。数えながら編まれたらいいと思います。35目確認します。1、2、3、4、5、33、34、はい、はい、ぐるっと回ってきてこれが最後ですね。35、はい、35目あることを確認してください。段数の方もね数えにくくなっていると思います。これが1ですね。はい、次が2、2、3、4、5、はい、今5段編んだことになっています。はい、次から印をつけながら編んでいきたいと思います。6段目は4目編んで細編みを編むんですけれど、はい、増やす目数が、偶数の場合は2つに分けます。4目なので2目と分けて、まず2目編んで増し目、次からは4目編んで増し目を繰り返していきます。最後は増し目をした後2目残っていることになります。この2目とこの2目で4目編んだことになります。ここまで来たらこの目に、細編みを編んで、はい、次の段に行きます。これが1目目になります。7段目は5目編んで増し目をします。はい、奇数の時はそのまままず5目を編んで増し目をします。5目編んで増し目を繰り返して最後は増し目で終わることになります。8段目に行きます。8段目は6目おきに増し目をします。まず3目編んでから増し目をします。次からは6目編んで増し目をして、はい、ずっと1周回ってきたら最終3目残った状態になります。はい、この3目と3目で6目編んで増し目をするっていう形になります。はい、9段目に行きます。9段目は7目編んで増し目をします。はい、奇数の時はそのまま先に7目編んで増し目、7目編んで増し目を繰り返して最後は増し目でおしまいになります。はい、10段目に行きます。9段目の最初の細編みに細編みを編んで次の段に行きますね。はい、10段目は8目おきに増し目をしますので、8の半分の4目を先に編んで増し目、次からは8目編んで増し目を繰り返して最後は4目編んでおしまいっていう形になります。はい、そして11段目に行くためにこの細編みに細編みを編んで11段目に行きます。6段目は4目編んで増し目をしていくんですけれど、まず最初に2目編んで増し目をして、そこからは4目編んで増し目をするっていう、分散増し目をしていきます。はい、はい、まずこの目が次の段の1目目になりますね。はい、印を戻します。1、2、2編んで次の目で増し目をします。
1、2と増し目をします。はい、ここで今増し目をしましたので印をつけます。増し目をした右側の目、この目に印をつけておきます。はい、次から4目置いて増し目をしていきます。1、2、3、4、4目普通に編んだ次の目ですね、ここで増し目をします。はい、増し目をしたら最初の目ですね、こちら側右側の目に印をつけます。はい、次から4目は普通に編みます。1、2、3、4編んだら次の目で増し目。はい、ここで増し目をしましたので印をつけます。はい、こういう形で印をつけながら増し目をしていきます。はい、こんな感じで印をつけながら増し目をしています。はい、4目普通に編みます。1、2、3、4編んで次の目が増し目になりますね。はい、2目入れます。そして印。はい、最後は2目残った状態になります。最初に2目先に編んで増し目をしていますので、最後は、はい、4目の半分の2目が残っている状態です。はい、ここまで編みます。はい、これで7箇所に増し目をしてきました。この水色の、はい、マークのところは、増し目をしたところですね。1234567 7箇所で増し目をしました。はい、目数の方は42目になっています。7段目を編んでいきます。7段目は5目編んで増し目を繰り返します。はい、まず1目目、ここですね。これに細編みを編んで、はい、印を戻します。これが1ですね。はい、1、次がこれが2、はい、これちょっと外しますね。2、3、4、5、5を編んだ次の目、ここですね。ここで増し目をします。はい、印をここにつけますね。増し目の、はい、最初の目に印をつけます。はい、こちらを外して5目普通に編みます。1、2、3、4、5を編んでこの次の目で増し目をします。印を戻します。はい、こういう形で印を付け替えながら、はい、5目編んで増し目を繰り返します。はい、こんな感じでぐるっと編んできて最後のところですね。はい、ここが増し目。これとこれが増し目ですね。その次の目から1、2、3、4、5編んでその次の目で増し目でしたので、この最後の目が増し目になります。はい、印もここにつけておきます。はい、これで7段目を編んできた状態です。はい、目数の方は印からこちらの印の手前までを数えます。1、2、3、4、5、6、7。はい、7目この間にありますね。それが1、2、3、4、5、6、7箇所なので、7、7、49目あることを確認してください。はい。そしたら次8段目に行きます。8段目は6目おきに増し目をするんですけれど、また分散の増し目をしますので、この、はい、印の間ですね、ここで増し目をしていきます。はい、そしたら最初の目ですね、ここに1目目をまず編みます。はい、印を戻します。はい、3目編みますね。1、これが2、はい、3編んだらその次の目で増し目をします。ここに2回入れますね。はい、そしたら印を
増し目の最初の目のところに移しておきます。はい、次からは6目編んで増し目をします。1、2、3、4、5、6編んだ次の目、ここですね。これで増し目になります。はい、印を戻します。はい、ここから6目編みます。1、2、3、4、5、6編んで増し目、印を戻す。はいはい、こういう形で繰り返していきます。はい、こんな感じで6編んで増し目を繰り返してきました。はい、今増し目をしましたので、ここに印を移し替えますね。はい、最後は1、2、3目残った状態です。1、2、3ですね。はい、この3目と最初に1、2、3目編んでいますので、6目編んだことになります。はい、次9段目になります。9段目は7目編んで増し目をしていきます。はい、最初の目に細編みを編んで、これが1ですね。はい、1、2、3、4、外れた。1、2、3、4、ここですね。こういうふうにね、外れると分かりにくくなりますので気をつけます。1、2、3、4、5、6、7、7編んだ次の目、はい、ここで増し目をします。印を戻します。戻したついでにこれを外しておくといいと思います。はい、1、2、3、4、5、6、7編んで増し目。戻しておきます。はい、ちょっとつけたり外したりね、面倒なんですけれど、はい、だんだん目数ね増えてくると、どこで増し目をしたかっていうのが分かりにくくなりますので、こんな感じで印をつけながら編んでいくといいと思います。はい、そしたら斜め編んで増し目を繰り返していきます。そしたらこんな感じで斜め編んで増し目をしていきました。最後のところは今これ印ね外していますけれど、はい、ここ増し目をしていますね。この目とこの目が増し目の目ですので、次の目から1234567、ここが7目目、7編んで、はい、最後の目が増し目の目になります。こことここ、はい、印を戻します。はい、これで、はい、増し目から増し目の一つ手前までが123456789、9目ありますね。それを7回繰り返していますので、目数の方は7、9、63目になっています。はい、そしたら次は、10段目なんですけれど、10段目は8目おきに増し目をするんですけれど、またこの真ん中ですね、真ん中でちょっとずれますけれどね、この分散して増し目をしますので、この印と印の間で増し目をすることにします。はい、4目編んで増し目を先に編んだら、次からは8目編んで増し目をしていきます。はい、最初の目1目目をまず編みますね。はい、最初は4目編んで増し目をします。1、2、3、はい、4編んだらその次の目で増し目をします。はい、印をここに移し替えますね。はい、次からは8目編んで増し目をしていきます。はい、1、取れた。
やっぱりこれ取れますよね。ちょっとこれに変えますね。ちょっと外れやすいので増し目をして1、2、3、4、5、6、7、8編んだ次の目、ここで増し目をします。はい、印を付け替えますね。はい、そしたら同じことをして最後まで編んでいきます。はい、そしたらぐるっと回ってきて最後は4目残った状態ですね。1、2、3、4。はい、これを、はい、細編みで編みますね。あ、取れた。増し目のところなので増し目の右側の目、ここに、はい、ちょっと戻しておきますね。11段目は9目編んで増し目をしますので、まず9目編んで増し目、そして9目編んで増し目を繰り返して最後は増し目で終わることになります。12段目に行きます。11段目の最初の細編みに細編みを編んで12段目の最初になります。5目編んで増し目をします。次からは10目編んで増し目を繰り返して最後は5目細編みを編んで次の段に行きます。はい、12段目の最初の細編みに細編みを編んで次の段に行きます。はい、13段目は11目おきに増し目をしますので、まず11目を編んでから増し目、11目編んで増し目、11目編んで増し目を繰り返して最後は増し目でおしまいになります。そしたら、11、12、13段目と、はい、3段編んでいってください。はい、そうしましたらこんな感じで、13段目まで編んできました。12345678910111213ですね。はい、で編み地の方向を見てみますとちょっとこうねうねった感じがしていますので、はい、次の段で調節をしたいと思います。こちら印の方ですね、これだと編み地の方向を突き刺してしまいますので、はい、これにね変えました。はい、次14段目は、増減なしで1周編んでいきたいと思います。まずこの目に1目目を編みますね。はい、これが1、はい、戻します。2、3っていう形で1目にね1目ずつ、はい、細編みを編んでいきます。はい、印のところに来ました。印はもう外してもいいんですけれど、増し目をした目安になりますので、ここに今印ついてましたね。なのでここに戻しておきます。はい、こんな感じで、はい、1目に1目ずつ編んでいきます。で目数の方は91目になっていることを確認してください。はい、そしたらぐるっと、はい、1周増減なしで編んでいきます。はい、こんな感じで増減なしで1周編んできました。多少ねうねっていても最終ねスチームアイロンをかけるとぐっと落ち着きますので、はい、少しぐらいは大丈夫ですのでこのままでいきます。はい、そしたら次が15段目になりますね。はい、15段目に行きます。はい、最後この14段目の最初の細編みに細編みを編んで15段目に行きます。15段目は12目おきに増し目をします。まず6目細編みを編んでから増し目、次からは12細編みを編んで増し目を繰り返します。最後は、はい、細編み6目編んで次の段に行きます。はい、次の段の16段目そして17段目は、増し目をせずに2段編んでいきます。目数の方はずっと7目ずつ増えていってここのところですね。はい、今現在で98目になっています。はい、2段増減なしを繰り返したら18段目に行きます。はい、この、最初の細編みに、細編みを編んで、はい、次の段の1目目を編んだことになります。はい、18段目は、13目おきに増し目をします。はい、細編み13目を編んで増し目、13目編んで増し目を繰り返して最後は、増し目でおしまいになります。はい、
次19段目に行きます。はい、18段目の最初の、細編みに細編みを編んで、はい、次の段に行くことになります。はい、19段目は14目おきに増し目をしますので、先に7目編んで、はい、増し目、次からは14目編んで増し目を繰り返して、最後は細編み7目を残して次の段に行くっていう形になります。次は12目おきに増し目をすることになります。で12目の半分の6目を先に編んでから、はい、増し目をしていきます。はい、まずこの印のところが1目目になりますので、これを編んで印を戻します。ここが1になります。はい、1、2、3、4、5、6編んだ次の目、ここで増し目をします。はい、そしたらもう印を、増し目の最初の目に戻します。はい、ここからは12目編んで増し目をしていきます。1、2、3、11、12を編んだ次の目ですね。はい、ここに増し目です。はい、印を、移しておきます。はい、こんな感じで12目編んで増し目を繰り返していきます。はい、ぐるっと回ってきて、はい、ここで今増し目をしました。最後は12345目残った状態になります。この6目と最初の6目で12目編むという形になります。はい、1、2、3、4、5、6ですね。はい、15段目まで編んできました。はい、次16段目、17段目と、増減なしで2段編んでいきます。はい、目数の方は今98目になっていますので、98目を2段編んでいきます。はい、そしたらこんな感じで17段目まで編んできました。16、17と2段ね、増減なしで編んできました。次が18段目になります。18段目は13目おきに増し目をします。はい、この目が最初の目になりますので、印を戻して、これが1です。はい、2、3、4、11、12、はい、13編んだ次の目ですね。ここね、これで増し目をします。で印を戻してこっちは外しますね。はい、こんな感じで13目編んで増し目を繰り返してぐるっと一周回ってきます。こんな感じで13目編んで増し目を繰り返します。18段目になります。次19段目は14目編んで増し目をしますので、先に、はい、今までとやったように7目編んでから増し目をして、次からは14目編んで増し目を繰り返します。はい、はい、こんな感じで、19段目まで編んできました。19段編んで半径を測ってみます。ここから、はい、だいたい10センチになっていますね。この辺りも測ってみますね。約10センチになっています。半径の方が約10センチになっています。はい、ここから増減なしで編んでいきます。今19段目まで編んで、目数の方が112目になっています。はい、ここから増減なしで様子を見ながら編んでいきます。ご自身の頭に合わせて調整してください。私は8段編みました。これが今19段目なので、19段目の目印をつけておきます。はい、ここから増減なしを編んでいくっていう目印をつけておきます。はい、そしたら最初の目が1目目になりますので、これが20段目の最初の目です。
はい、ここから112目を繰り返して編んでいきます。はい、印の方はもう編みながら外していただいたらいいと思いますので、はい、1目に1目ずつ編んでいきます。そしたらずっとね、はい、こんな感じで編んでいます。今ちょうど糸がなくなったので次糸を変えるんですけれど、ここの印をつけた位置、これが19段目でしたね。19段目から1234567もう一段編みますので8段、はい、増減なしで編んできました。これを最後まで編んで、そこから、リフ編みをねしていきたいと思います。はい、そしたら糸を変えるとこをしていきます。新しい糸をここにね準備しておいて、針を入れて取ってきますね。そしたらこの引き抜く時に糸を変えますので、この糸をこう引っ掛けておいた状態にして、そして新しい糸を後ろに当てて糸をかけて、今3本かかっているのを全部抜きます。はい、これで細編みを編んだことになります。はい、次の目に針を入れて取ってきて、次引き抜く時にここにある2本ですね、これをこの間に乗せて、針の上にこう乗せてしまうとちょっと目が大きくなりますので、この糸のところに乗せて、そして、はい、細編みを仕上げます。ここに針を入れて、これをね一旦避けて取ってきて、ここですね、ここでこの糸の上に糸端を乗せて、そして細編み、こういう形で編んでいくと、ちょうどこの編み目の中に糸がね編みくるまれている状態になります。ここに入れて、ここに引っ掛けて、そして鎖、はい、こんな感じですね。はい、残りはもうそのままここへ沿わせて編みくるんでいきます。はい、そのまま残りを編んでいきます。はい、ここまでですね。そして8段編んだら、次から2段をリフ編みで編んでいきます。はい、27段目を編み終わって112目あるんですけれど、これを4目ずつ使ってリフ編みをしていきます。はい、リフ編みの最初は2目一度で立ち上がりを入れます。ここから糸を出して123目目、ここに、針を入れて2目一度押します。ここからは3目一度を繰り返していきます。はい、入れるのはこことここと、そして123目目ですね。ここに入れて3目一度をずっと繰り返していきます。最後は4目一度をして、はい、1周終わったことになります。はい、29段目はリフ編みの2段目になります。最初は2目一度で立ち上がりを入れたら、はい、ここに玉編みをせずに、鎖をぐっと伸ばした状態ですね。それとここの目とここの目で3目一度っていう形で、はい、1周回っていきます。はい、ここのところに、花びら6枚のお花がずっとつながるようになってきます。はい、リフ編み2段で、約3センチ、はい、ここまで編んで、次からつばの部分ですね、はい、そこを編んでいきます。次の段からリフ編みを編むんですけれど、この下にある目数ですね、今112目あるんですけれど、4目1模様として編んでいきます。はい、そしたらここからになりますね。はい、この目ね、今の印の目に針を入れて糸を取ってきて、一度引き抜き編みをしておきます。はい、そしてぐっと持ち上げて糸をかけて同じ目に入れますね。はい、今回持ち上げる回数は2回にします。はい、1回糸をかけて2回、はい、2目一度で立ち上がりを入れます。はい、このままで糸をかけて下の目は123、4目目に入れます。123、3目飛ばした次4目目ですね。ここに針を入れて糸を引き出してきます。1回2回引き出しますね。はい、2目一度押します。はい、こう押さえて抜きます。押さえていたところに戻して細編み
鎖と編みます。はい、引き抜き編みをされる方は引き抜き編みで編んでください。私はいつも細編みを編んでいます。はい、立ち上がりがここ2目一度押しました。はい、印をつけておきます。はい、ぐいっと持ち上げて、次からは3目一度押します。はい、持ち上げるこの長さですね。どのぐらいだろう。あんまり短いと編み目がこうキュッと締まってしまいますので、このぐらい 1.5 あるかないかですね。下も見てみましょうか。1.5 ぐらいですね。はい、持ち上げて糸をかけて、この細編みのスペースのところに針を入れて2回引き出します。1回2回、はい、糸をかけて、次はこの先ほど編んだ同じ目ですね、ここに入れて1回2回引き上げます。はい、そのままで糸をかけて、下の目123、4目目、ここですね、ここに針を入れて糸をかけて1回2回引き上げて3目一度押しますので、糸をかけてこれを全部抜きます。はい、そしたらこの押さえていたここのスペースに戻して糸を取ってきて、穴を閉めながら細編み鎖と編みます。はい、次も3目一度編んでいきます。ぐっと持ち上げて糸をかけて1回2回糸をかけて、同じ目ですね、1回2回糸をかけて123、4目目、はい、1回2回引き上げます。はい、押さえて糸をかけて全部抜いて戻して細編み鎖ですね。はい、こんな感じでリフ編みを編んでいきます。少し編んでみて、こう編み目の方をね、下の編み目がこうギュッと縮まってくるようでしたら、この引き上げる長さをあと少し、はい、長くしたいなと思います。ちょっとこれで編んでみます。はい、こんな感じで少し編んできたんですけれど、ちょっと締まりすぎてる感じがしますね。この辺りね、中にこう入ってるようになっていますので、はい、ちょっとこの辺で手加減の方をちょっと緩めました。はい、一つの玉編みが 1.6 ぐらいになってますね。最初この辺ちょっと小さいですよね。この辺りとかね 1.5 なかったりしますので、1.5、最低 1.5 は欲しいですよね。1.5、1.6 ぐらいになった方がいいのかなと思いますので、少しこの辺手加減緩めています。はい、こんな感じで様子を見て、内側にこうグッと入ってるようでしたら引き上げる手加減の方をね少し緩めてみてください。で、ビューッとこう逆にこう反ってくるようでしたら引き上げすぎになっていると思いますので、その時はきつめにするとかして、はい、手加減してくださいね。はい、多少ねこう伸びますので縮まってるなと思っても大丈夫ですので、はい、広がっているよりは小さいかなの方が伸ばせることがねできますね。そしたら3目一度でぐるっと、はい、最後まで編んでいきます。そしたらずっとこんな感じで3目一度を編んできました。はい、最初はこれ立ち上がりは2目一度ですね。そして3目一度分かりをずっと編んできました。はい、最後になります。最後ここに細編みが3目残った状態になってると思います。はい、もしなってなかったらもうここへね直接入れてもらったら、はい、大丈夫ですので、この辺少しぐらいね1目2目変わっていても、はい、そんなに模様にね影響はありませんので、ほどいたりせずにもそのまま進んでください。はい、ぐっと持ち上げて糸をかけてこことこことここ、そしてここまでいきますね。4目一度をします。ぐっと伸ばしてここですね、ここからです。1、2、はい、糸をかけてここ1、2、はい、糸をかけてここへ行きます。最初の2目一度した立ち上がりですね、今までの編み始めのところになります。ここに入れて糸を取ってきます。1かけて2、はい、
そしたらさらに糸をかけてこの、最初の立ち上がりの2目一度をした目ですね、ここに入れていきます。ここへ入れて1回2回、もし頑張れそうでしたらここもう1回、編んでおきます。ここ真ん中の目はねグイッと持ち上げた目が入っていますので少し大きくなってるんですね。この目とこの目と比べたらこっちの方が大きいと思います。その目になりますので、糸を3回引き上げました。そしたらここを押さえて抜くんですけれど、失敗しないやり方で編みます。少し離れたところを押さえてさらに長めに糸を2回巻きつけた引き抜き方をします。2回巻きつけてこの中をくぐらせていきます。2回巻いていますので1回外しますね。そして糸を締めてここね押さえていたところへ戻します。取ってきて細編み、そして鎖と編みます。これが最後の目、今4目一度した目になりますね。この真ん中にある目、真ん中っていうか上にある目ね、ここにはこのグイッと持ち上げた最初の目が入っていますので、ここを3回引き上げることによって、目の大きさを調節しました。リフ編み1段目を編んでこの玉編みの数ですね、これが28目になっています。玉編みの数が28目あることを確認してください。そしたらリフ編みの2段目に行きます。立ち上がりは2目一度押します。ぐっと持ち上げて糸をかけてこの穴とこの穴ですね、ここで2目一度にします。引き上げる回数は先ほどと同じで2回です。糸をかけてここへ行きます。1、2ですね。押さえて抜きます。戻して細編み鎖、2目一度押しました。印をつけておきます。次からは、3目一度をするんですけれど、ここの目ですね、ここを編まずに引き上げるだけ、ここね少し引き上げるだけ、あまりグイッと引き上げずにちょっとだけ引き上げて糸をかけてここへ行きます。こことここ、1、2、そして糸をかけてここ行きますね。1、2、玉編み1個2個とこの鎖からつながっている目がここにありますので、これだけを引き抜きます。押さえて糸をかけて全部抜きます。押さえていたところに戻して細編み鎖、ここのところを玉編みを編まない編み方でしていきます。6枚の花びらのお花が、引き立つようにして編んでいきます。ここですね、少しだけ持ち上げます。そしてそのままで糸をかけてこちらへ行きます。今まで入れてたここには編まずにここに行きます。1、2、糸をかけてここ1、2、そして押さえてかけて抜きます。戻して細編み鎖、こんな感じになって、ここの部分が鎖編みだけになった状態になります。同じことをしますね。ちょっとだけ持ち上げて糸をかけてこことここで、玉編みを編んでいきます。2回糸をかけてここですね。1、2、押さえて糸をかけて抜きます。そして戻して細編み鎖と編みます。こんな感じで、花びら6枚のお花を作りながら1周回っていきます。最後は少し持ち上げてこことここで、今までと同じように、この目と寄せて3目一度ですね。1、2回引き上げ、そして糸をかけてここ1、2回引き上げて押さえて糸をかけて抜きます。戻して細編み鎖、
最後ですね、最後は少し伸ばした状態にして、この、印の目、2目1度の目ですね、ここに引き抜き編みをします。そして鎖を1編んでおきます。こんな感じでリーフ編みを2段編んできました。この上のところに玉編みを編んでいないかどうか確認してくださいね。かぶってくださいね。一旦かぶってください。この辺りでも一度かぶってみてください。で、ここまで編んでだいたい耳のちょうど上ぐらいになってたらいいかなと思います。ちょっとかぶってみます。だいたいこんなもんですね。ちょっと締まってる感じがしますね。リーフ編みがちょっときつくなってる部分がありますので、ちょっと締まってるかなと思うんですけれど、これ伸縮ねありますので、これでいこうかなと思います。こんな感じですね。こうかぶった時にこの面が耳の上ぐらいになるぐらいがいいのかなと思います。ここから、つば部分をね、こう広がり部分を編んでいきます。つばの1段目になります。こういう状態でリーフ編みが終わった状態になっていますので、この穴の中に1目、そしてこの鎖の部分に3目、穴に1目っていう風にして細編みをずっと1周回って目数の方を112目に、戻します。つばの、2段目に行きます。2段目は、2段目は10目おきに増し目をしていきます。まず最初に5目編んで増し目をします。次からは10目編んで増し目を繰り返して、最後ですけれど、細編みが斜めになります。今目数の方がここね、112目になっていますので、10目ずつ使っていったら、2目残りますので、この2目がここに入っています。なので5目半分に分けて5目、そしてさらに2目足して7目残っていますので、これを編み切ってしまいます。つばの3段目に行きます。2段目の最初の細編みに細編みを編んで、それが1目目になります。細編み11目を編んで増し目、11目を編んで増し目を繰り返していって、最後は細編み13目を編んでから次の段に行きます。最初の目に細編みを編んで、この4段目の1目目にします。4段目は増減なしで1周回ります。目数の方は132目になっています。そしたら5段目に行くためにこの目に細編みを編んで5段目の1目目にします。5段目は12目おきに増し目をしていきますので、先に6目編んで、そして増し目をします。次から12目編んで増し目、12目編んでを繰り返して、最後は2目残っているのを足して8目細編みが残りますので、これを編み切って5段目がおしまいになります。次から5段は増減なしで編んでいきます。目数の方は142目のままになります。最後はリーフ編み1を、こういう形で1周編んでおしまいになります。こちらの編み方の方はまた最後に説明していきます。142目あるのを3目ずつ使っていったら、1目、残ることになりますので、最後の目でその1目を調節します。リーフ編みをしたことで、編み目の方がこうね、いろいろになっていますので、細編みで編み目を揃えていきます。この鎖目のところに3目、そしてこの穴の部分ですね、このまとめているところね、ここに1目入れて編み目の方を整えていきます。今鎖を1編んでいますので、この穴の中に細編みを1編みます。そしてこの鎖部分に3目編みます。1、2、3ですね。最初ここを編んだ時に3目飛ばしていますので、3目編むっていう形になります。そしてここは1です。そしてこの鎖部分に1、2、3編んで、そしてこのまとめてる穴のところに1、ここは3、細編みを3編んで、そして1編む。こういう形にしてぐるっと1周回っていきます。たらぐるっと1周回ってきて最後のところになります。今この穴に、細編みを1入れましたので、この鎖部分に、3目入れます。1、2、3ですね。そしたらまたここを、
引き抜き編みをせずにこの目に細編みを入れて次の段の1目めにします。ここですね。ここに印を入れておきます。はい、これをかぶってみて深いか浅いかっていう、そしてきついかどうかっていうのをね、はい、ちゃんと確認しながら編んでいってくださいね。で浅いなと思われる場合はここの増減なしのところですね、ここをもう少し長くやってもいいと思います。あまり深くなりすぎると視界が悪いのでこのぐらいでいいかなと思います。はい、そしたらここからまた増し目をしていきます。先に5目編んで増し目をします。今これが1になりますので、はい、1、2、3、4、5編んで次の目が増し目、そして印をつけて、そしてここからは10編んで増し目になりますね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、10編んでこの11目目が増し目ですね。はい、そして印をつけます。はい、こういう形でここからは10編んで増し目を繰り返します。はい、そうしたらずっと、はい、10編んで増し目を繰り返してきて最後のところになります。最後は12345編むのと、はい、2目がね、はい、残っているんですけれど、これはもうそのまま、はい、細編みを編みます。はい、1、2、3、4、5、はい、この5目と最初に5目編んだ目で、10目ですね。さらにこの2目は端数になるんですけれども、そのまま細編みを編みます。はい、この印の目に細編みを編んで次の段の1目目になります。はい、印を戻しておきます。はい、次は11編んで増し目をします。はい、奇数の時はそのまま11を普通に編んで増し目をしていきます。はい、今これが1になりますので、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11編んでこの目で増し目にします。はい、印を戻します。はい、この段は11目編んで増し目を繰り返します。はい、ぐるっと1周回ってきました。11目編んで増し目を繰り返します。最後は2目余っていますので、これは普通に細編みを編みます。はい、そしたら次の段に行きますので、この印のところの目に細編みを編みます。これが次の段の1目目になりますので、はい、印を戻しておきます。はい、次の段は、増減なし、増し目なしで1周編んでいきたいと思います。はい、1目に1目ずつ細編みを編んでいきます。はい、増減なしで1周編んできました。はい、次の段に行きます。はい、次はつばの1、2、3、4、5段目になりますね。はい、12目おきに増し目をしていきたいと思います。はい、偶数の増し目の数になりますので、先に6半分の数を、編んで、それからその、先に6目編んで増し目をして、そしてその次からは12目編んで増し目っていう形にしていきます。はい、これが今1ですね。はい。で、2、3、4、5、6を編んで次の目で増し目を最初だけね、はい、変則的になります。
そして印を、はい、増し目の最初の目につけて、ここからは12目編んで増し目を繰り返して1周回っていきます。はい、そしたら12目おきに増し目をしてきました。最初に6目編んで増し目をしました。最後は12345目編んで、はい、2目ずっと余っていますので8目残っていることになります。1、7、8ですね。はい、そしたら次の段に行きますので、はい、印のところに細編みをします。はい、これがつばの12345、6段目になりますね。はい、これが6段目の1目目になります。ここから増減なしで5段編んでいきたいと思います。印の方はね編みにくいので外してもらったらいいと思います。もうこのぐらいでいいかなと思います。もっとねつばの方を広くしたいと思ったら、この細編みの数を増やしていったらいいんですけれど、増し目なしを繰り返していくとだんだんこうすぼまってきますので、はい、要所要所に、増し目をねしないとこう綺麗な形にならないのかなと思います。はい、今回はこの辺りでやめて最後の縁編みをしていきたいと思います。つばの部分の11段目になりますね。リフ編みの、リフ編み1の玉編みを1段していきたいと思います。はい、最初の目ここですね。ここに、はい、引き抜き編みをまずしてから始めていきます。ぐっと持ち上げて糸をかけてこの、はい、最初の細編みの目ですね。ここに1回2回引き上げます。そしてここを押さえて糸をかけて抜きます。はい、押さえていたところに戻して糸を取ってきて、はい、次こうかけて抜いたら細編みを編んで、仕上げていくんですけれど、この状態のままで、はい、次の目から123目目、はい、ここに針を入れて糸を取ってきて引き抜き編みをします。はい、玉編みが斜めに倒れたような形になります。そして鎖を1編みます。次はこの穴から始めていきます。はい、ぐいっと持ち上げて糸をかけて同じところに入れますね。はい、1回、はい、2回持ち上げたら押さえて抜きます。押さえていたところへ戻して糸を取ってきて細編みを仕上げずにこの状態のままで123目目ですね。ここに針を入れてそして引き抜き編みをします。そして鎖を1編みます。こんな感じにしていきます。グイッと持ち上げて糸をかけて1回2回持ち上げますね。そして押さえて糸をかけて抜きます。押さえていたところに戻して糸を取ってきて、はい、この状態で123目目ここに針を入れて取ってきて引き抜き編みをします。そして鎖を1、はい、こういう形で縁編みをしていきます。はい、そしたらぐるっと一周回っていきます。はい、目数の方がちょっと合わなくなってきますので最後のところで調節していきます。はい、こんな感じでずっと縁編みをしているんですけれど糸の方が足りなくなりました。あと少しなんですけどね。はい、ここで、新しい糸に変えたいと思います。もう少し進みますね。ぐいっと持ち上げて糸をかけてここに入れてそして取ってくる時に変えます。次の糸ですね。はい、後ろに沿わせて、はい、取ってきますね。1回同じところに入れて2回、はい、押さえて糸をかけて抜きます。戻して細編みの途中までですね。そして123目目、はい、この時この糸端の方を編みくるんでいきますね。はい、編み地に沿わせて置いて引き抜き編みをしてそして鎖を1、はい、こんな感じですね。はい、持ち上げて1回2回引き上げて押さえて抜いてここまで来たら123目目に引き抜き編みをしてよいしょ、はい、鎖、はい、
こんな感じで糸を今ねここで変えました。はい、そしたら残りを編んでいきます。そしたらずっと編んできて最後のところになりますね。はい、全部で142目ありましたので3目ずつ使っていくと最後1目残ることになりますので12飛ばしてこの目に、はい、入れていましたけれど最終ここに入れて編み目を調節します。はい、ウィッと持ち上げて糸をかけてここに1回2回持ち上げたら押さえて全部抜いてここへ戻して、はい、ここですね、はい、最初のところに入れて引き抜き編みをします。はい、そして鎖を1編んでおしまいになります。はい、こんな感じですね。はい、飛ばしてる数とかはねあまりわからないと思います。こんな感じですね。はい、そしたら糸始末をしていきます。糸始末が一番最初のここですね。そして途中に糸をつないだところはもう編みくるんでいますので、はい、カットしたらいいと思います。そして今の編み終わりですね、ここのところになりますので編み地の中にくぐらせて糸始末をします。はい、今ここにありますので、はい、裏側ですね、裏側の、はい、適当に通るところですね、ここへ通して糸始末をします。何目かくぐらせたらちょっと戻る感じで、はい、またねくぐらせておきます。よいしょ。編み地を割らない、編み地っていうか糸をね割らない方がいいと思います。弱くなりますのでね。はい、こんな感じにしてカットですね。はい、この辺りは編みくるんでいるのでギリギリでカットします。はい、最初のこの、はい、輪の作り目の糸ですね。こちらの方は、はい、同じところにくぐらせて補強をします。この細編みのところですね。ここにくぐらせてちょっと通らないかな。針が太いから通りにくいですね。ちょっと通んない。ちょっと細い針に変えます。はい、先ほどの針がちょっとね太いので通らなかったから、はい、針を変えました。編み地の中にくぐらせます。穴をねキュッと、はい、締め直しますね。はい、一周回ってきたら、通るところですね、通るところにくぐらせていきます。そして戻っておきますね。こんな感じで仕上がりになります。そしたら今ね編み地の方が、ボコボコしていますので、アイロンをねかけていきたいと思います。スチームアイロン、これエコアンダリアかけることができますので、はい、この中にねタオルをこう丸めて詰めて、そしてこの上からスチームアイロンをかけてきます。はい、こんな感じでスチームアイロンをかけてきました。編み目の方が揃って、そして、サイズの方もワンサイズ大きくなったような感じですね。こうギュッとなっていたのがこう落ち着きますので、はい、こういう形になっています。はい、大きさの方を測ります。ここが編み始めのてっぺんですね。こういう風に置いてみて、そしてこの真ん中からこの模様編みのところまでが約13センチになってますね。そして模様編みが3センチあって、つば部分が約6センチあります。全部で、はい、22センチの、はい、長さになっています。今回はね小ぶりな、はい、帽子っていう形で編んでみました。あんまりこうつばが広かったりこう高さですね、深すぎると視界が遮られたりしますので、
日よけになるにはこのぐらいのサイズでもいいのかなと思います。はい、そしてですね、市販の帽子ってここにこう黒いベルトがついていますよね。で、大きさを調節したり、頭にフィットできるようになっているんですけれど、編んだものはそういうことがちょっとなかなかできないですし、ここにちょうどリフ編みを入れていますので、黒い線がねこう入るのもあまり見栄えがよろしくないので、はい、こういう形にして、そして脱げ防止っていうんですかね、帽子が飛ぶのを防ぐのにこういうものを去年に買いました。今年あるかどうかちょっと確認してないんですけれど、帽子クリップということでダイソーさんで購入しています。縁に留めて顎にかけるタイプになっています。はい、こういうねビーズがついててちょっと可愛いかなと思ったので買いました。でもこの縁につけてこういうふうに顎にするととてもおばさんっぽくなってしまいますので、この中にねつけたいと思います。でここにこうループをつけてこれを挟んだら幾分ね見栄えの方は良くなるかなと思います。こうですね、こちら側に、はい、でこういう風にしますね。はい、これのやり方をやってみます。つける位置を決めますね。ここが編み終わり、編み始めっていうんですかね、なるんですけれど、今回はぐるぐる螺旋状に編んでいますので立ち上がりがありませんので、どこを見ても割とね、はい、綺麗な編み地になると思います。はい、最後引き抜いたところがここになりますので、これを中心にして半分に折る形ですね。こういう風にしたらここの部分が真ん中になりますね。はい、そこに印をつけました。はい、そして裏側を向けてこの印のだいたい下のあたり、ここにループをつけています。はい、こちら側をやってみます。はい、これがサイドの真ん中になりますので、この目でいいかなと思います。これですね、これのここの目、ここに針を入れて、糸始末分だけ残してこのように持ってここ、はい、取ってきますね。はい、そしたら今の糸端を引っ掛けて、そして鎖を1編みますね。はい、全部で鎖5目を編みます。1、2、3、4、5、鎖5目を編んだら糸をカットします。糸始末分残してカットをして抜きますね。はい、こんな形にして、そしてここの次の目ですね、この目に、はい、とじ針で通していきます。この目ですね、ここに入れてこのように持ってきたら編み地の中に通して、適当でねいいと思います。編み地に1回くぐらせて、あとはこの、帽子の本体の方の、はい、編み地の中を通っていったらいいと思います。こんな感じですね。はい、そしてこのままだと、抜けてはいけないので、はい、輪っかを作ったらここに針を入れてぐっとこう結び目をね作った状態にして、結び目を作ってまた編み地の中をくぐらせて、はい、糸始末をしていきます。反対側も同じようにしてくぐらせて糸始末をします。小さなねループをこういうふうにつけました。編み地に直接挟んでしまうとどうしてもこの金具がね、肌に当たってちょっとね違和感がありますので、こういうふうにして、そして金具がついてる方を内側にしますね。反対にすると、肌の方にこっちが当たりますので、そしてこちら側もここにこうつけて、そしてスライダーがついていますので、このようにして顎のところで留めるっていう形にされたら、はい、ここで止まっているよりは、はい、ちょっと見栄えがいいかなと思います。はい、こちらは市販のものを使いましたけれど、ご自分で、
メガネホルダーのようなこう長い紐がありますよね。そういうのを編まれてここにこういうねクリップで留めてっていう形でも、いいと思いますので、そのあたりは工夫なさってください。そしたらこれを外して出来上がりです。糸の使用量の方を言っておきます。このエコアンダリアの169番ですね。こちらの方が 40g ありますので、これを2個、そして、最後のね玉編みの部分が少し足りなくなっていましたので、3g ぐらい使ってるのかなと思います。今回は、浜中のエコアンダリア、それを使って途中にリーフ編みを入れた、帽子を作ってみました。よかったら参考にして編んでみてください。ありがとうございました。ここから少しおまけの、動画になります。こちらの方をですね、最初に試作で作ったものなんですけれど、ちょっと大きくって深くって、顔のところにガバッと覆いかぶさってしまったんですね。これをちょっとこういう感じでタックを取って留めて、かぶりやすくしています。こうすることでここに厚みが出ますので、サイズの方も少しきつくなって頭の方にフィットするっていう形になっています。こちらの方は、普通に鎖を編んで留めただけなんですけれど、こういう風にしてこのままかぶるとね、とてもすっぽりかぶりすぎてここの線が眉毛のところぐらいまで来てしまって、ちょっと鬱陶しい感じがするので、後ろの方ね、これをこういう風に、自分でつまんでみていいサイズのところまで、かぶった状態で調節します。これが前ですね。で後ろをこう引っ張るだけでだいぶサイズが変わってきますので、こういう形にしてもいいと思います。で、サイズが決まったらこのリボンじゃないな、この、鎖編みをこういう風にして適当なところこう穴にね収まるように入れてくぐらせて、こっちもね適当なところから出してきて、そしてこれを結ぶだけ。ここをちょっとこう締めてあげるとこのギュッと、縮まりますので、こういう形にされてもいいと思います。せっかく、編み上げてからかぶってみたらなんだか大きいなっていう風に、感じられたら、こういうこともされて、少しサイズダウンですね、してもいいかと思います。アイロンをかけるとどうしてもこう編み地の方が綺麗になるんですけれど、少しこう伸びた感じになりますので、思ったよりあれ大きいなっていうことがあると思いますので、そういう時にはこういう形も、参考になさってください。そしたら今日の動画はここまでです。最後までありがとうございました。